登山の人みたいになってます。いい感じでしょ。いい感じ。大丈夫？これ初めての。よいしょ。砂利だからずりっていかないようにね。いいな、5番。5番の先、どうぞ。どうぞ。5番にしました。誰にします？私はヘイブリー。いいでしょ。これいいね。おお。ザス。ザス。あ、そこそこ。おお。画期的。素晴らしい。で、飲み物もこっから。これ最高だね。いいよ。わあ、いいね。結構みんな見に来るんだね。上から歩いてあそこまで。そうだね。気になるところです。
ばれたからさ。本当？観光してんだよ。あ、本当だ。すごい。うふー、テンション上がるね。すごい。たくましい男見えてきたよ。こっちも今乾かし中。乾かしております。これ使っていいよ、俺のタオル。うん、俺のタオル用。濡らす？やばい。やばいわ。あ、いい香り。でででん、うなぎ。マンベール。筋ごと切って、おお、いいですね。そうニンニクで普通にがっつり武骨な感じで。うなぎが来てる。これうまそうだね。いいんじゃないですか。やばいねこれ。すげえうまい、香りが。本当？やばい。すごい大きく。いっちゃってください。いただきます。うなぎと赤ワイン合うかな。ね。黒毛のすごいね、ちょっとずつじゃない、ガボッと食う。おお、エビ最近の定番で。ね。口入れた瞬間に美味しい。うまっ。いい音ですね。ああ、もう下界には帰れない。あ、よく燃える草が出てきた。じゃんマジで。あの人も動いてる。すごいね。もうオアシスだね。オアシス。ね。あ、意外とすぐここなんだ。やっぱ上の方は明るい。夜景もいいし。明るいね。次の人も待ってる。明るいね。あ、綺麗だね。あ、いいね。明るいな、上。こんなに。女の人空いてんじゃない？
わ、こんなにいっぱいいるんだ今日。初めてこんないっぱいいるニポキャンプ。本当だね。すごい。あらあら。ありがとうございます。あ、すいません。すごいね。これ焚き火台。次これじゃ手ぶらで来れないな。お肉も。うわー、すごい。ありがとうございます。いただきます。どうぞどうぞ。すいません。これさっきの飲んでた酒どこやったんだっけ。うわ、嬉しい。何これ。お疲れ様です。ありがとうございます。ありがとうございます。ニコニコ利用してもらって。って話したんですよ。はい。そしたら本気しちゃって本当ですか。酒？水風船。ああ、こんなんも。どうなんだろう。このままでいいんじゃない？確かに。大丈夫かな。お、すごい。すごい。うん。うまっ。うまっ。ミックスチーズあんじゃん。うんふりかけるチーズ。あれと白だしとニンニク。そう。最高。斉藤です。ありがとうございます。うわー、めっちゃ美味しい。本当？めっちゃ美味しい。